あ、あ、くしゅくしゃみ一つで呼ばれたからは、それが私のご主人様よ。ははハクション大魔王、壺の中から飛んでく。ははハクション大魔王、壺の中からあははんは飛んでく。嘘が嫌いで涙にもろい、くしゃみさえればどこでも行くよ。ははハクション大魔王、だけど数字にゃ泣けてく。ははハクション大魔王、だけど数字にゃはははんは泣けてく。1969年10月5日から1970年9月27日まで放映された。ある日、小学2年生のカンちゃんこと依田山寛一は屋根裏で埃をかぶった壺を発見する。壺の前でくしゃみをすると、その壺の中から何とも奇妙な魔法使いのハクション大魔王が飛び出してきた。この大魔王はくしゃみをすると壺の中から呼び出され、相手がくしゃみをもう一度するまでは壺には帰れない。しかも呼び出した者の願い事を叶えなければならない。